もし帰り道でこれを思い出したなら、少しだけ足を早めた方がいい。今夜は、人面犬について話すわ。この手の話には前触れがある。音、匂い、視線、あるいは妙に整いすぎた静けさ。人面犬の噂が長く消えないのは、目撃談の真偽よりも、聞いた後に日常の見え方が変わってしまうから、恐怖は派手に襲ってこない。じわじわと、現実の輪郭を削っていく。誰かが残した断片的な証言、場所に染みついた空気、説明のつかない符号、その全部が重なった時、人面犬はただの名前ではなくなる。もし今、背後の空気が少しだけ重くなったなら、それは気のせいではないかもしれない。